それでは蓮舫さん。はい、質問の機会ありがとうございます。小池都知事にお伺いをいたします。今後の討論会のあり方についてなんですが、毎日のように私のところにもテレビ局から小池都知事と蓮舫の討論会を企画したいというご依頼をいただくんですね。ただ残念ながら小池都知事側から多忙を理由に、断られてしまって、番組の企画そのものが成り立たないと。ぜひ活発な議論をさせていただきたいと思います。これからもこうした討論会、テレビ番組が企画をした討論会にぜひ一緒に出ていただけないでしょうか。はい、これでよろしいですか。はい、お願いいたします。じゃあお答えいたします。いくつもご連絡もいただいているかと存じます。なかなか公務で忙しいというのは、これはもうお分かりの通りでございます。また今回は50人以上も出られるということで、この公平性の担保をどうするのかというのは非常に大きなテーマでもあろうかと思います。よってですね、これからもうすでにいくつかご要望もいただいておりますので、それらの討論の機会を生かしていきたいと思っております。今のお答えに対してのコメント30秒で。公平性の担保は大事です。でも今日ここで記者クラブの主催でも4人ということでやらせていただいていますので、一つのスタンダードがここにできていると思います。先週 BS のある番組で知事が、夜だったんですけど、番組に出られるというので、そこから私も何度も出演依頼をいただいていたので、では今日同時にお願いをしたら断られました。それがどういう理由なのかは分かりませんが、今知事から前向きな言葉をいただきました。生かしていく。ぜひこれからもテレビ番組の討論会等を通じて、有権者の皆様方に私の考えも伝えていきたいと思っています。ありがとうございました。ちょうどいない、逃げるなよ、逃げるな、ほらほらほら、しっかりお答えください。逃げるな。外苑前再開発に関してきちんと聞きたいから、今回青い人って言い方にとか、お願いします。ちょうどいない、逃げるなよ、逃げるな、ほらほらほら、しっかりお答えください。逃げるな。外苑前再開発に関してきちんと聞きたいから、青い人って言い方にとか、ちょうどいない、逃げるなよ、逃げるな、ほら